くだらねえことをちまちま書いてよくしやがって。バカバカしい。意地を左脇下から離さない心構えだと。ものは試しだ。一応やってみるか。意地を左脇下から離さない心構えで、やや内角を願いえぐり込むようにして打つべし。こうか。はてな。今パンチが風を切る音が聞こえたような気がしたが、今までそんなことってなかった。どんなに思いっきりぶん回しても今みたいな感じはなかった。気のせいじゃないとすると、今俺はものすごいパンチを打ったことになるぞ。よし、もう一度。左脇下から意地を離さない心構えで、やや内角を願いえぐり込むようにして、なった。間違いない。間違いなく風を切り裂いている。こうだ。こうか。やってるか、ジョー。強くなるんだぜ。今におめえは日本一、いや世界一強いボクサーになるんだ。ちょっとって痛い液体の涙です。そろそろ夏が終わるところなんですが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。さて今日は久しぶり外国語の勉強について話したいと思います。この間の動画で私の勉強ルーティンの紹介しましたが、途中に暗記というソフトの話が出てきましたよね。暗記のおかげでここまで日本語を話せるようになったと言っても過言ではないから、皆さんにもぜひ知ってもらいたいソフトでございます。ということで今日は暗記の効果的な使い方と暗記と私という2つのポイントをもとにして暗記のことを徹底的にご紹介したいと思います。しかし本題に入る前にちょっと言っておきたいことがあります。確かに私は暗記を使って日本語を勉強しましたが、なんだ俺は日本語を勉強してるんじゃねえよと思っている方々はご安心ください。どんな言語でも暗記はとても役に立つソフトなので、最後までこの動画をご覧いただければ幸いです。それではどうぞ始めましょう。さて難しい話はちょっと苦手なので簡潔に言うと、暗記の基本的な機能は学習心理学の分散学習に基づいています。つまり短時間に集中して繰り返すよりも時間を空けて繰り返す方が効果があるという前提で動作しています。もうちょっと詳しく言うと暗記には単語カードを登録できます。そしてこの単語カードは自由に変視できるし、何枚もデッキに入れられます。では少し私のデッキを覗いてみましょう。はい、ご覧の通りこれは暗記の普通のカードです。表には問題が書いているのですが、裏に答えが書いております。裏の答えを見た後にこの暗記ではもう一回普通、簡単、非常に簡単の4つの選択肢から1つを押さえなければならないのです。例えばもう1回を押すとその問題はまだすぐに出題されます。逆に非常に簡単のを押せば次に出題されるのは1週間後です。要するにこれを繰り返すことで効果的にインプットされるわけですね。この時点にはい分かったよ、じゃあお前はどうやって毎日暗記を使うのと少しずつ不満の溜まっている方々が多いかもしれないので、これから私のデッキをご紹介したいと思います。ご覧の通り今はたくさんのデッキがあり毎日これを使いますけれど、もちろん最初の頃は漢字、文章と辞書しかなかったですよ。つまりどこから暗記を使い始めればいいのかと迷っている方に言いたいのは、とりあえず文書と辞書という2つのデッキを作ってみてください。どこからカードを手に入れればいいの？もちろん自分でゼロから作った方が効果的だと思います。例えば5年前の私は普段アニメを見ながら、知らない単語をメモにして、そして見終わった後すぐに辞書で意味と簡単な文章を検索して、そしてカードを作るという瞬間がありました。
はい、これはとても重要なことですよ。アニメやドラマなどを見ている最中に知らない単語の意味を検索するのは絶対にダメですよ。絶対にダメですよ。本当にダメですよ。どうしてかというと、せっかく楽しんでいるのに途中でストップするのは最悪ですよ。言語の勉強は楽しいことですし、決して義務ではないということをよく覚えておいてください。ちなみに今でも毎朝暗記を使っていますが、現在のデッキはこんな感じでございます。日本語の勉強が進むにつれて、知りたいものの数が増えていくので、ことわざやグルメのデッキも作りました。そしていつか日本で働いてみたいので、最近敬語のことにできるだけ集中しています。最後にぜひ見せてあげたいものがありますから、一旦中断します。これはご覧の通り、丸5年分の日本語ノートですね。本当に懐かしいわ。だいたい今と同じように朝食終わった後、大学行く前に暗記をやってたんですね。今はなんかドラえもんのタイムマシンに乗って5年前の私に諦めるなと言ってあげたい気分です。ということで皆さん、どんなに辛い思いをしても、どんなに退屈に見えても、決して諦めないでください。ペースを落とさず頑張り続ければ、きっと成果が出ますよ。報酬します。現在外国語の勉強に困っている方がいれば、お気軽にメールを送ってください。できるだけ相談に乗ります。それでは、アリベデッチ。今日はいい天気で良かったですね。でも景色はそこそこですけど